ここは秋田市優和のバーカメリア。多国籍なお客さんたちが連日マスターケンさんのもとへ訪れます。今夜もまた一人お客さんが遊びにやってきました。Hi, good evening. こんばんは、ケンさん。皆さんこんばんは。秋田市優和の FM 椿台と国際教養大学の隣にあるバーカメリアのマスターケンです。この番組は当店によく来てくれる国際教養大学の大学生、そして留学生とともに日本での生活などをいろいろ質問しながらお送りする番組です。本日の、ゲストをご紹介します。今日の通訳のアシスタントをしてくれるのはちょっと変わった人なんですけれども、アンソニーさんです。はい、皆さんこんにちは。アンソニーです。日本人の学生として今日はいろいろ通訳をしていきたいと思います。日本人アンソニーあれどういうことって思う方はたくさんいると思うんですけど、そうです。私はフランスの国籍を持つ、日本生まれ日本育ち山梨県で生まれ育ったアンソニーと申します。で、はい、ありがとうございます。実はちょっと変わったっていうのは彼がフランス人のような感じでもあるんですけど、実は彼のすごい趣味が変わってるっていうところもあるんですね。実は彼日本全国をヒッチハイクして回っているっていうことで、よく帰省の時とかもヒッチハイクで帰るっていうんですけども、いやその彼の話を聞いてとてもすごいなってこの年僕もそんなことはやったことないんで、なんかちょっとその辺少し話してもらえますか。はい、もちろんです。はい、僕は17歳の頃、高校3年生の時からヒッチハイクというものを見つけてしまって、そこからハマってずっと何かしらどこかに行くときは全部ヒッチハイクで行くようにしてるんですけど、やっぱりヒッチハイクは僕にとってただ単の交通手段でもなくいろんな人と出会えるきっかけであって、なんかものすごくいろんな人生を送っているいろんな方に出会うことができて、すごく毎回ヒッチハイクするときに今日はどんな人に出会えるのかなってワクワクしながらやってます。はい、ありがとうございます。そして、今日のゲスト留学生なんですけれども、今日はイタリアから来たマティアです。どうぞ。Hi, nice to meet you. I'm Mattia. I'm from Italy. I live in Siena, a little city in Tuscany, and I am a short-term student here at AIU. はい、どうもこんにちは、マティアスです。私はイタリア出身で、トゥスカニのシエナっていう町出身らしいです。で、現在は、この夏まで国際教養大学の留学生としてやってきています。はい、ありがとうございます。アンソニーはなんかイタリアとかってなんかどういうイメージありますか？イタリアですかね。僕はイタリアには行ったことがないんですけど、イタリアと聞くとやっぱり美味しい食べ物、パスタやピザやすごく素敵な建築物など、いろいろ街の風景とかビネチアとかローマとかいろんなものを想像しますね。確かに僕もなんかそういうやっぱ芸術とか、あと建築物、食べ物も確かに美味しいですよね。なので行ってみたい、死ぬまでに行ってみたい国の一つですね。特に僕はベネチアに一度は行ってみたいと思ってます。今日はこの3人でお送りいたしますよ。最後までよろしくお願いいたします。ではそろそろ留学生の方にいろいろと質問をしていきたいと思います。マティアはなぜ日本に留学を決めたのかちょっと聞いてみたいと思います。Why did you study in Japan? Oh, I decided to come to Japan to study because I wanted to see a country completely different from Italy. So I had this impression that this was the most different country for living and stuff like this. And I'm really happy about the choice that I took. はい、そうですね。イタリアにいつも住んでいるマティアスは、自分のいつもの生活ととてもかけ離れた、文化を感じてみたい、そのような生活を求め日本が
その特徴的に一番完璧なのかと思い日本に来たと言っています。でそのことで今はすごくその選択が良かったと言っていました。そう言ってもらえるとなんか私日本人としてはとても嬉しいですね。昨日この収録をした実は前日になんか大阪とか京都の方にも旅行に行ってたということを聞いたんですけれども、日本をエンジョイしていますか？So I heard before this recording that you went to Osaka and Kyoto for a few days on a trip, and it seems like you're very enjoying your stay in Japan. Yeah, I'm loving it. I think the best part of course, the study abroad is even trying to sightseeing, go out to different cities, and I'm really loving all the cities that I saw. I've been in Osaka, in Kyoto, and when I firstly came, of course, in Tokyo, and I loved all this city. Very different, but all gorgeous. やっぱ留学に来るときは学ぶことだけじゃなくて、その留学に行っている国のいろんな街に観光に行くことも留学の一つの楽しみ方であって、でマティアス自身も大阪、京都、東京などいろんな日本のいろんな場所にもう行っているらしいんですけど、各街が全然違った風景で違った感じでそれぞれをすごく楽しんでいるそうです。なんかやっぱりその日本各地やっぱこうアンソニーも多分分かると思うんだけれども、やっぱ47都道府県全部違いますからね、特徴がアンソニーはなんか山梨ですよね、山梨もまたなんか富士山が近くにあってまたちょっと秋田とはまた違うような雰囲気だったりとかってしますよね、そうですね。では次の質問に行きたいと思います。私たちはバーを経営しているんですけれども、ここでマティアに、好きなドリンクを、聞きたいと思います。Do you have a favorite drink? Oh, yeah, of course. I love actually Malibu pineapple. Yeah, that's very sweet, and I really enjoy it. 一番好きなドリンクはマリブパイナップルというドリンクです。マリブパイナップル、マリブパインというのを彼が言ってくれましたけど、マリブというココナッツの、お酒があるんですね。ココナッツの味がする、甘いリキュールなんですけれども、それとパイナップルを組み合わせたカクテルなんですけれども、これはある意味最強の組み合わせとも言えるような甘くて美味しいカクテルで結構人気ですね、当店でも。うちで当店では1杯500円で、提供させていただいておりますので、ぜひこのラジオを聞いた方気軽に、注文しに来てください僕も実はそのカクテルが好きなんですではなぜそのカクテルが好きなんですか？ Why do you like that drink the most? I think this is the drink that reminds me more about the aperitivo, the Italian vibe of trying to do the aperitif before dinner. It's a good vibe. I mean, it reminds me of that. So that's probably reminds me home. マリブパインを飲むことでイタリアのなんか夕食前に家族や友達と飲むような文化があるんですけど、その文化を思い出させるような感じがするらしいので、そのドリンクがお気に入りだそうです。じゃあすごい家族思いですねSo you really think of your family and you are very... Oh yeah, especially to my friend, and of course, it's a little nostalgic. 懐かしさがあって実はうちに来る留学生も結構そういう家族を大事に思うっていう留学生多いんですけども、やっぱ日本人でもそういう方多いと思うんですけど、海外はより一層なんかそういう人が多いかなっていう勝手な印象ですけれどもなんかあるんですけれども、やっぱりアンソニーもそういうのあります？家族思いなところですか？そうですね、結構毎週末お母さんと電話で今週何があったかとか、なんかいろいろそういうチェックは
絶対にするようになんか習慣づけていますね。いいですね。僕もなんか学生の時はなんか毎日なんか電話しろっては言われないですけれども、なんかまあ1週間に1回ぐらいなんかこう元気にやってるかとかって言われたことはあります。さて、ここでゲストのマティアから、流したい曲を預かっています。今日流す曲は、イタリアの曲なんですけれども、アーティスト名はブレッシュで、曲名はグラスト・ダモーレです。どうぞお聴きください。E se non avessi una bandiera non saprei che vento tira, una canzone leggera che mi pesi sulla vita, quella voglia di cantare fino a farmi lacrimare, perché una guerra d'amore vale come una partita. Se non avessi mai perso non saprei cos'è la sfida, se non avessi un complesso sarei un morto che cammina. Questo sale sulla pelle mi fa quasi luccicare, ma poi brucia come il fuoco e dopo inizia a farmi male. Ho un guasto d'amore, non riesco a star bene, perché non ti vedo per tutte ste sere. Ho un guasto d'amore, se vedo il bifone mi trema la pancia e mi vibra la voce, e quando ti vedo mi fa innamorare, perché se tradisci la faccio passare gli stessi colori che cadono in mare quando il sole tramonta senza salutare. お聴きいただいた曲はブレッシュでグラスト・ダモーレでした。この曲は、イタリアの曲ということで、イタリア人のマティアスが選んでくれたんですけども、なんでこの曲を選んだのか聞いてみたいと思います。Why did you decide to play this song on the radio? Oh, I think the song really describes well how and why we Italians love the football, because this talk about love and football, and yeah, it describe how we live pretty much at the same thing, the relationship between the love and the football team that we support. That's very deep in Italy, and yeah. はい、この曲をなぜ選んだかというと、この曲のテーマは愛とサッカーの2つのものがあるんですけど、イタリアの文化で、イタリア人が自分の応援するサッカーチームに感じるような思いがどれだけ愛と似ているようなものであって、その関係がどれほど深いものかを歌詞の中で語っているそうで、マティアス自身もその愛をとても強く持っているので、この曲を流したということで、いや実になんかこうイタリアらしさっていうのがすごいにじみ出るような曲ですよね。彼がサッカー好きだっていうのは前から聞いていたんですけれども、実は去年ですか、ワールドカップあったじゃないですか。その時にはもう毎晩うちでサッカーの放映をやってたんですけども、やっぱいろんな国籍の方がここには来ているので、やっぱそれぞれ自分の国を応援したいと、朝4時とかにもかかわらず来てくれてそれで最後の決勝の日なんかはものすごかったですね。特にもうフランスと、どこでしたっけフランスと、もう一つあったんですけども、クロアチアでしたっけか、その時はもうすごいもう朝もう早い時間なのにもう来て盛り上がって、みんなすごい楽しんでいきました。その様子ちょっとうちのインスタグラムの昔の記事ですけども上げてますので、ぜひ見てみてください。アンソニーはあれですか、ワールドカップとか見てたりしました？僕は何回かバーに行って見る機会があったんですけど、そこまで熱心な周りの留学生と比べては熱心なファンではないので、すごくみんな盛り上がっているのを見て、元気だなと思いました。確かに今はなんかすごいなんかやっぱサッカーに対する思いがやっぱ違うんでしょうね、ヨーロッパの人たちとか特に。
はい、ということで、そろそろお時間の方がやってまいりました。今日のゲスト、マティアさん、そして通訳アシスタントアンソニーさん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。今日の感想いかがですか？ Grazie mille. What did you think about the radio today? Yeah. Oh, I really enjoyed it. That's a very funny experience. Yeah, thank you very much for inviting me. すごくいい経験とのことでした。お誘いいただきありがとうございます。こちらこそありがとうございました。アンソニーはどうでした？いや、僕もすごくこういうラジオに出るのが初めてで、ものすごく緊張しているんですけど、こういう貴重な体験をできるのはとてもありがたいことですし、いつもケンさんに感謝してます。ありがとうございます。カフェ&バーカメリアはここ FM 椿台と国際教養大学の隣にて毎週火曜日から土曜日までの夜9時から翌1時半まで営業しております。この後も今夜は1時半まで営業しております。また金曜土曜日曜の午後2時半から5時半までカフェの方も営業しております。詳しくは当店のインスタグラムやツイッターなどをご覧ください。そして、アンソニーの方からちょっと告知があるということで、告知の方を聞かせて願えますか？はい、もちろんです。7月の9日に大学で AIU マルシェというイベントが開催されます。このイベントはどのようなイベントかと言いますと、国際教養大学の多様な学生や、留学生、そしてその周りに住むいろんな秋田の方々などをつなげたいという思いから、マルシェというフランス語で市場っていう意味を持つ言葉なんですけど、いろんな人が出店をして食べ物やアクセサリーなどいろんなものを売ったりパフォーマンスなどをしたりして、その大学生と留学生と秋田の地元の方々がつながれるようなイベントの開催をされています。6月にも一度あってもう大成功とのことで、7月にも開催されますので、ぜひ足を運んできてください。7月の9日大学のキャンパスで行われます。はい、ありがとうございます。うちも出店する予定なのでぜひ来てみてください。今日のキーワードですが、今日のキーワードは、マティアが選んだカクテルを、言ってくれたらちょっとサービスしたいと思っております。今夜も最後までお聞きいただきましてありがとうございました。この放送の再放送は6月27日火曜日、そして第7回目の放送は7月4日を予定しています。それでは皆さんまた次回お会いいたしましょう。さようなら。Goodbye. Bye.